指かじって、指かじって、いて、お強い。アスカおいで。よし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 、もうちょっとおいで。偉いね。アスカ偉いね。はい。アスカおい。アスカはいおいで。どうしたはい、もうちょっとおいで。こっちおいで。アスカはい、アスカこっちおいで。もうちょっとこっちおいで。アスカこっち来て。アスカはい、本当はアスカと一緒に、撮りながらちょっとお話をしようと思ったんですが、アスカがなかなか喋ろうとすると近寄ってこなくなるので、アスカを撮りながら少しお話をしたいと思います。というのは、以前からメンバーシップっていうのをして動画とかライブ配信はしませんよっていうふうに、お話をしていたんですが、当然動画とかライブに関しては、たくさんの方に見ていただきたいので、メンバーの方限定で見れるようなことは、するつもりは全くないんですけども、最近いろんなコメントを、他のチャンネルのコメントを見てたりすると、なんかオリジナルのスタンプを作ってあったりとか、そのお名前の横にスタンプ、オリジナルのスタンプがついてるのを見たことがあって、これ一体何なんだろうなと思っていろいろ調べていたら、そのメンバーシップ制度をするとオリジナルのバッジとか絵文字を作ることができるっていうことで、早速そのメンバーシップのことをちょっと調べてみたんですけども、そのメンバーシップで、基本的なサービスの中にバッジと絵文字があるそうです。それでちょっとメンバーシップ自体するのはどうなのかなっていうような感じで思ってはいたんですけども、今回9月2日にそのメンバーシップっていうのを登録してみました。バッジと絵文字も早速登録してみました。バッジっていうのはそのメンバーシップに登録している期間によってバッジが変わるっていうことで、今下の方に出そうかなと思ってるんですけども、こんな感じでバッジの色が変わっていきます。そしてスタンプっていうか絵文字なんですけども、こちらに関しては今の段階では4つしか登録ができないということで、メンバーさんが増えていけばこの絵文字を増やすことができるそうです。なので現段階ではこの絵文字4つしか使えないんですけども、お餅、きなこ、あんこのイラストとアスカのイラストを絵文字にしてみました。ただこのアスカの絵文字なんですけども、もしかしたらすごく小さく表示されるので、アスカなのかどうかっていうのが判断できるかどうかわかんないんですけども、とりあえず登録してみました。変更もできるそうなので、もしも使い勝手が悪ければ他の絵に変えたいなと思っています。でこのメンバーシップなんですけども、価格がいろいろと固定の金額として決まっていて、一番安いのが90円、その後数百円、数千円、数万円というふうにサービスによって選択することができるらしいんですけども、一番安いのが90円ということで、本当は無料でこの絵文字とか
バッジを使えれば一番良かったんですが、一番安い金額の90円で設定してみました。はい、このメンバーシップになる方法なんですけども、 YouTube のアプリでメンバーになるっていうボタンを押していただくと、ちょっとクレジットカードしかできないらしいんですけども、クレジットカード番号などを入れていただいて登録するという形になります。で、残念ながら iPhone の方は、ケロジロも iPhone なんですけども、 YouTube アプリからはこの登録ができないようなんですよ。なのでパソコンから登録するっていうことが必要になります。なのでパソコン持っていなくて iPhone しか持っていないよっていう方に関しては非常に面倒くさいやり方になるんですけども、一応コメント欄と概要欄にはコピー、URL を貼っておきたいなと思うんですけども、この YouTube アプリから直接ではなくてアドレスから登録をしていただければと思います。ただやっぱりやってみたんですけども、ちょっと iPhone だとこの YouTube 非常に使いにくいところもありまして、その絵文字に関してももしかしたらこの iPhone アプリでは使えないかもしれないです。どうしたアスカ、車行ったからびっくりした？アスカ、今車が行ったのでちょっとびっくりしたようです。アスカ、おいで。はい、向こうには小春と小春の子供たちいます。今回はアスカを取りながらメンバーシップ制度を始めましたよという報告をさせていただきました。本当はたくさんの方に登録してくださいっていうふうにお願いをしたいところではあるんですけども、毎月90円がかかってしまうということで、あまり皆様には、お願いっていうかできないので、絵文字を使ってみたいなというふうに思われる方は是非登録の方をしていただきたいなと思います。実は本当にこれはケロ次郎が個人的に使いたくてこのメンバーシップを設定して絵文字登録をしてみました。これやすか、どういう風な感じに今後なっていくのかは分かんないんですけども、絵文字を使いながら楽しく、コメントだけではなくてプレミア公開の時のチャットとかライブ配信のチャットの時にも使えるそうなので、盛り上がっていっていただければいいなという思いで現在います。アスカ、はい。で、少しでも絵文字が使えるのが増えてくれれば嬉しいなとは思っているので、よかったら登録の方をしていただければと思います。はい。そして iPhone の方にはご迷惑をおかけしますが、登録できないと思いますので、アスカ、パソコンで登録をしていただくか、 iPhone でちょっとややこしい方法で登録していただくかっていう感じになってしまいますが、よろしくお願いいたします。はい、というわけで少ししばらくアスカの様子を撮ってみたいと思います。アスカ、小春のこと近いところでこれ結構ここで頭突きされてもすぐ近くにいるんですが、
びっくりすると思うんですけども、本当に余裕なんですよね。子ヤギガーンって頭突きされても知らん顔してます。いつものことなんで、もしかしたらもう直接当たることがないっていうふうに分かってて余裕なのかもしれないです。アスカ、はい、指かじって、指かじって、いてはい、もう一回指かじって、アスカ、はい、指かじって、山、ここけ、よしはい、あら、小ヤギちゃん行っちゃった。何、まだ、はい、まだけ。いや、言わんが。アスカ。お、力入れてきたぞ。おいててててて。おお。くー、強い。アスカ強い。力強い。お、いたたたたたたた。いたたたたた。お。うててててて。お。すごいね、アスカ。強いね。強い。よし。いたたたた。おっと、こっちの。今はしない。終わり。アスカさん。じゃん。アスカ。うい。まだやる？お、強い。痛い。くっ。よいしょ。疲れた。案外疲れるぞ。アスカかっこいいね。よし。ちょっと広角で撮ってます。なのでいつもの雰囲気のアスカとはちょっと違うかな。はい、1倍だと近すぎる。映らなくなっちゃう。はい、1倍だとこんな感じ。アスカお立ち台に乗ってます。でアスカが近づくとこの小春の子ヤギが近づいてくる。やめてください。はいほいやがてほい指やがケロジロよりもアスカの方がいい感じです。よし疲れた。じゃあアスカそろそろ撮影は終わりにしましょうかね。何？そういえば源氏の家でも
アスカが出たカワッペリムコリッタ、映画カワッペリムコリッタ DVD 用意してますので見ることができます。上映会もできますね。アスカでは、今日はアスカと一緒にメンバーシップを始めた理由というか、報告をさせていただきました。はい、ではアスカ、さようなら。さようなら。